名古屋駅前にあるカラオケボックス。店内を覗くと何か違和感が。こちら、ジョイサウンドでは今ミシンとそしてアイロンの貸し出しを始めております。カラオケボックスにミシン？こちらの部屋を覗いてみると、若い女性2人がマイクも持たずに裁縫をしていました。ここで何を作っているんでしょう。ぬいぐるみの、はい、洋服作りですね。推しの私もこの子のお洋服作りと、あと妹の誕生日プレゼントにハンカチに刺繍をしたくて。好きなアニメキャラクターのぬいぐるみに着せる服を作りたいが、家にミシンがないのでこの店に来たそうです。またマンション暮らしの場合、夜中にミシンをかけるのは騒音が気になりますが、ここなら気兼ねなくミシンを動かせます。さらにこのミシン、ボタン一つで文字の刺繍も自由自在の優れもの。3分ほどで妹へのプレゼントが完成しました。ね、ミシン一から買うのもまあ高くなっちゃうし、うん、ワイワイなんか自分の家だとやっぱなんて言うんでしょうね、あんまり騒げることもできひんし、そういうので、ね、息抜きにカラオケもできますしね。レンタル料は部屋代やドリンク代とは別に1台1000円カラオケも歌えます。でもなぜカラオケでミシンなのでしょうか。コロナ禍でなかなか歌うっていうカラオケルーム従来の使い方をお客様に訴求することができない中で、カラオケルームの防音個室っていうあのお部屋の空間の特性を利用して他のサービスが何か使えないかな。民間の調査会社によりますと、カラオケ市場の売上高はコロナ禍で激減。2021年度は2019年度の半分以下にまで落ち込む見込みです。営業再開させていただいてもまだカラオケって感染源だよねっていうのがお客様の中にすごくあって、その中で歌ってくださいっていうよりも他の楽しみ方でまずお客様にお店に戻っていただいて、いろいろ歌うっていうのを思い出していただければな。そこでジョイサウンドの運営会社の親会社でもあるブラザー工業が自社のミシンを提供。レンタルしているのは10万円を超える高機能ミシンです。このミシン、本体に105種類の文字や図柄などのデータを記憶していて、ワンタッチで刺繍が可能。わずか5分でご覧の通り。有料の専用ソフトを使えば取り込んだ画像も刺繍できます。続いて受付にやってきたのは、人気ロックバンドの20数年来のファンという親子。店に来た理由は、ライブがあるのでそのライブ T シャツをちょっとリメイクするためにミシンを借りに来ました。T シャツのこちらの部分を加工してボーダーの生地を縫い付ける計画。好きなメンバーのイメージカラーです。引っ越した時にミシンを捨ててしまったというお母さん、ミシンを使うのは久しぶりということですが、好きなバンドの曲を聴きながらミシンをかけるのもカラオケボックスならではの楽しみ方。果たして出来栄えは。できました。こんな感じです。作業が大きな机でできるので、こっちでミシン、こっちでっていうのが一回でできるので、カラオケボックスだと好きなように大きな画面で楽しみながらあのこういうのも作れるんで、はい、すごくいいシステムだと思います。はい、今年2月のサービス開始以来、
東京、神奈川、大阪、名古屋でこれまでにおよそ400人が利用しています。その中でも特に多かったのが、この企画をスタートした池袋はコスプレイヤーさんが多い場所柄になりますので、お客様同士で集まってそのコスプレイの衣装を作っていただくっていうのはすごく好評いただいてます。夜なかなか作業ができる環境ではないので すごく嬉しいですっていうのはお声いただいて、もともとはカラオケの空き部屋の有効利用ということで始まった取り組みですが、ミシンを借りに来た方が、そのままミシンが欲しくなったという方がいらっしゃる一方で、そのまま歌を歌ってしまおうかというお客さんもいるようで、カラオケとミシン双方の復権につながる取り組みと言えそうです。そして今後はミシンだけに限らず、カラオケルームで他のいろいろな機械が使えたりとか、カラオケルームだから歌うっていうのに限定するのではなくて、もっといろいろな楽しみ方を訴求するっていうのが、アトリエ構想の一つとしてあります。